こんにちは、森コーポレーション社長の森です。広報のなるです。今日はですね、なるさんは一応人事広報担当で今うちの会社で働いてもらってますけど、人事でね今採用活動を今すごくしていて、はい、たくさんの人を今面接したりとかしてますよね、はい、書類選考から、面接からいろいろやってますと。結構ね最近多くて何百人も見てる感じだね。300人ぐらい。今月だけで400、ここ2ヶ月ぐらいで300、400はもう見てますね。職種によってはあったりなかったりって感じですね、そんな感じで今やってるんですけど、新卒さんとかだと仕事内容って結構分かんないじゃないですか。 IT 業界って何みたいな、インフラエンジニアって何なんですか、開発とかできるんですかとか質問してきたりとか、なんかその IT が広すぎて、このネットワークエンジニアっていうところの、コンセプトでうちのチャンネルやってますけど、結構理解してもらえてないなっていうのが見受けられたんですよね。分かりづらいのかなって思いますね。ネットワークエンジニアっていうのがどこからどこまでなのとかもそうだし、サーバーエンジニアっていうのもやるんですかみたいなやることもあるよみたいなこと言われたりするから余計分かんなかった。 PM って SE なんですかみたいなよく分かんない言葉も多いし、なのでちょっと整理していこうかなと。でなるさんにちょっとそれを伝えれたらいいかなと思っていて、でうちの仕事ネットワークの仕事やってますけど、仕事内容によってやっぱちょっとこう違うんですよね。そのこの人が何やるとかこの人が何やるって役割が変わってきたりもするんですよ。仕事に対するその役割っていうのが職種なわけじゃないですか。それがかなり不明確なんですよ本当に、僕ここからここまでやるみたいな、みたいな、それそっちの仕事じゃねっていうトラブルはよくあるんですよ。で他の業界でもやっぱあるかもしれないよね。例えば動画編集だったらこの人はカットだけとか、この人は字幕だけとか、そうとか分けてやる人もいますよね、チームで。いろいろ役割がこう あるのに対してなんか思い込みとか先入観からなんかここまでやらされるとかもあるしね。だそういうのも、あるわけですよ。 IT 業界もめちゃくちゃあるんですよ。なのでちょっと整理していきたいかなと。営業とはっていうとちょっと説明しづらいんですよね。じゃなくて、一つの案件、例えばこういう仕事がありました、ランク構築やります、これに対してこういう人が関わってて、この人がここからここまでやって、この人がここからここまでやって、で全部仕事終わるんですよ、でお客さんにこれ、お客さんにそのサービスを提供できるんですよみたいな感じでちょっと話そうかなと。すごいやる気です。なんかやる気のある目だって営業の人がいます。そこ視点でお客様ちょっと俺今思ったんだけど、てるてる坊主っぽくない？ずっと思ってましたずっと思ってましたよ。夢かとり線香ですよちょっと IT 営業って前になるさんがね求人で出してたんですけど、それについてちょっとどんな仕事なのかなっていうのがちょっとショート動画だけだったから分かんないかなと思って簡単に説明したいと思います。ブロードバンドルーターがあって、でその下にアクセスポイントを3台ぐらい置いて、カフェちょっと授業で営んでるから、そのカフェでこうみんなにこうゲスト Wi-Fi を提供したいと、フリーでみんな使えるようにしたいよと依頼が ありましたと。もちろん受けるんですね、 IT 営業さんなんで営業ですからね。で最初話聞きます、相談乗りますと言ったところから、この人がどんな仕事をするのかってところで、どうここから行こうかなと思いますどうここから、はい、お願いします。気になるでしょこれ、この人何すんのみたいな。まずですね、パターンがあるからパターン行こうしようか。 SE さんがいます。ネットワークで SE さんですね。お客さんから聞いたら、SE さんにも相談するんですよ。でどんな感じで作ればいいですかねっていうので決めてもらって、この SE さんにこの機種選定をしてもらいます。お客さんがこういう風なことやりたいんだったらこの機械でいいはずだよっていうのを決めます。で決めたら、工数と機器リスト、これのリストですね。工数って何かっていうと、これ10日でいけますわとかね、10日あれば全部できますよ、その10日の中にはこれが納品されてきて出荷前のチェックとかいろいろ正常性確認とか、あとは設定も入れて、でちゃんと納品もすると、で一応設置もするというところまで。ちなみにアクセスポイントの場合は天井につけたりするじゃないですか。で天井につける場合はちょっと変わるんですけど、
店長をつけた場合まで行きますか。その場合はですね、工事業者さんここにいるんですよ。どっちかというと半分建設的な、建築的なところが入っているような、建築の免許がないとダメな場合もあるかな。ここがですね、やってくれるのが、こっちもだいたい工数として出すことが多いかな。工数はだいたいこれ5日ぐらいですねとか、取り回しのラン工事もあるんで、ランの取り回しも引いてもらわないといけないんで、ランのケーブルを引いてもらうのと天井に設置してもらうのと、工事費として一緒にすることが多いかな。工事費用って考えちゃっていいです。工数っていうよりは、それとはまた別で、別です。そう、だいたい別に出す。で、工事業者さんこれ出すでしょ、作ったらですね、この IT 営業さんに送るんですよ。あんまりね、 SE さんに渡さないんですよ。まあ、SE さんが取りまとめる時もありますけど、大体はまあ営業さんがやります。営業さんが受け取って、業者さん見積もりお願いしますって言って、業者さんともやり取りするのは SE っていうよりかは IT 営業の人がやり取りするってことですか。うん、多いです。ここに引くって分かってるんで、まあ、現地調査とか行ってね、ある程度決まってると業者さんが行って金額出しますと多いかな。で、 SE さんはコース、だいたいこれくらいで納められますよっていう、10日っていうか10日間だね。なんとか SE10 日動けばなんとかなりますっていう感じの出し方が多い。無線 LAN だからアクセスポイント1台3万円ですとかいうような、そんな出し方しないんですよ。1個で動いてなくて、ネットワークで1つなんで、これを全部組めるかどうかってとこなんで、まあ、全体でこんだけかかるよって。あと資料作成とかも入ってるんですね、この中に。基本設計書とか、基本設計書いらないって場合もまあまああるんですけど、コンセンスがないと今後追加して導入するときに大変なんで、コンセンスだけでも作りましょうっていう、うちはおすすめしてるんですけど、その分もコースに入ってる。だから資料作成分とか設定分とか、現地に行って確認する分とかも全部込みでコース出すと。機器リストに関してはここの費用は出さないよ、SE は。もうリストだけ渡します。リスト渡したら、この機械の金額調べるのは IT さん、 IT 営業さんが多いかな。コースもこの日かに回って一緒に教えるんで、じゃあ10日分だったらこの金額だなっていうの もう営業さんが決める感じ。会社で決まったりするし、このお客さんはちょっといつもお世話になっててトラブルもないから休みに出そうかなっていう場合もあるだろうし、そういうのはまあ営業さんが決めてるかなって感じかな。あんまりこっちでそこまで金額いくらとかSE は決めないんで、機器リストからその最終的にどの機器を使うのかっていうのは誰が決めるんですか。機器リストはもう使うやつしか出さない。もう使うやつしか、何個かあるうちのとかじゃない。あ、じゃなくてもう決めます。もう決めこれです。そう、これです。あ、これを3個用意してくださいっていうリスト。あー、うん、パーツリストとかも言うんだけど、いわゆるこの中に入ってるいろんな部品とかも全部決めます。イメージ的には IT 営業の方がこう、うん、なんか 2,3 個候補があって決めるのかなってちょっと思ってたところはありました。お客さんがこれ入れたいっていう場合もあるんですよ。その場合はお客さんがリスト出すんですけど、一応 SE がチェックしてこれでもなく動くよって判断しなきゃいけないから、やっぱりこっちから出てくから、お客さんで、あ、バッファローでやりたいんですよって、うちバッファロー大好きなんでって言ったら、じゃあバッファローの中の機械で、この機械がいいですって言っても、いや、この機械だとこの機械はちょっと相性悪いんでダメですよとかは、ここは判断しちゃって、お客さんが思ってるやつだけじゃ足りませんよとかも言えるしね。それだと営業も答えられないんで、そういう細かいことだと足りない部品があったら大変でしょう。責任の重いところですね。で、工事費用と工数と機器リストを全部まとめてお客さんに提出して、いくらですよって感じで出すわけ。あとはまあ IT 業の仕事としては、まあ、接待とかするのかね、わかんないけど利益率次第なんですかね、わかんないけど、よくあるのはこの方の上司が接待行きますだから一緒に行ったりねするよね。でもそんなにね、最近あんま聞かないですね。営業さんと SE さん行って一緒にご飯食べましたぐらいはの方が最近多いかな。テレワークが多いっていうのもあるし、そういう風潮なくなったかな、昔ほど。その IT 営業さんが流れの中でどこまで裁量があるのか、言われた方のところからもらったもので全部やるのか、あー、そうか、気になりますね。機器によってはですね、メーカーと交渉したりもするんですよ。シスコさんとかアプリシアさんとかエクストリームさんとかバッファローさんとか、まあいろいろありますよね、メーカーがね。ここで交渉するんですけど、それは営業さんがやりますね。ここで交渉して仕入れなきゃいけないんだよ。いくらで仕入れられるかっていう交渉はやっぱ必要ですね。まあ、だって安く仕入れた方がね、みんなハッピーですからね、まあメーカーさん以外は仕入れるのはもちろんこの SE が作ってくれたキーリスト見て仕入れなきゃって、
あと気にするのは納期です。納期と仕入れの金額だね。納期と仕入れる金額が大事なんですよね。そこを交渉しなきゃいけないんで、いつ入るってなったら SE さんに伝えて10日後に入りますよって言ったら、 SE さんがよし、じゃあ10日後に入るんだったらそこからうちは体制作るか、この人自分でやったりもするし、まあ、下の子がやったりもするかなって感じかな。 SE さんとか規模がでかければね、こうやって増えていく感じがしますね。 SE がどこの仕事が一番楽しそう？お客様ですかね。じゃあもしこう OK が出て仕入れも決まりました、 SE に投げましたってなったら、一旦 IT 営業のお仕事はそこまでになるんですか？プロジェクトが始まったら、うん、IT 営業の方は今これ受注する前だよね、うん、そう、受注したら変わるんですよ。受注すると営業さんでも結構優秀な人がいて PM をやろうとするんですよ。兼 PM みたいな感じで、そしたらこの人がやっぱ頭です。でその下に SE がいて、今回の打ち合わせはちょっと難しいテクニカルの部分だから SE 必要だなと思ったら、この人がセッティングしてお客さんと営業と SE でみんなで会議しましょうっていうのをセッティングします。この人はもうその時点で PM でしょ、マネジメントしてるし、ちっちゃな案件、これくらいの案件であればおそらく営業さんが PM も一緒にやっちゃう。じゃあやり取りは基本的には営業さんがほとんど、うん、ほとんどだね。あとこれメーカーって書いてるけど、やっぱいろんなメーカーが入ってきたりするとちょっと大変なんですよね。営業さんこことここのメーカーは違ったりすると、まあ、メーカー2つあるんでその2社と連絡してそれぞれこう金額決めないといけないし、まあ、大手だったら大体決まってるんですけどね、この金額で入るよっていう金額リストあるんでそれ見てやるかな。特にあの外資のメーカーだと為替の関係があるんで円安円高が結構ブレブレなんで、今の時期とかも結構めんどくさい。ある程度なんか為替リスクとか取って今月はいくらですって決めるんだけど、最近なんかそれ以上になんかブレてる気がするよね。怖いね。買い物するのを想像してた。そう、メーカーさんっていうかメーカーの間の販売店さんかな、このポジションの人もいるけど、その外資の機械を買ってる販売店の人は結構もう、うん、どうも大丈夫かなみたいななってた。まあまあまあ円高なんかいいけどねみたいな円安になっていくとどんどん上がってくるから金額がね。そしたら見積もり出してたのに、すいませんちょっと金額がちょっと合わないんで為替の関係でもうちょっと金額がありますとかね。しょうがないなって言ってくれる人はいいですけどね。そう、はお前ふざけんだろ、もう見積もり書にはこれ有効期限1ヶ月って書いてるだろうって言われたらどうか許してくださいなんですじゃあそれで赤字になっちゃうって言ったら、お客さんのために頑張って安くしてたからなんですって言うしかないね。もう今日なんて思ってませんみたいなお客さんのために安くしてたら為替がみたいな、本当に申し訳ないですって言うしかないね。もうこれはね、これ今作業まで行ったじゃないですか、うん、終わってからはどうなるんですか？いい質問ですね。おやっといい質問ですね。1ポイントですか？1ポイント、まあ、規模が小さいと運用ってところまではまあないと思うんですけど、保守はあります。壊れた時にこれ交換するとどうするのってなんでしょう、うん、保守の種類っていうのは先出しセンドバック保守かオンサイト保守ってこう2つあるんですよ。大きく分けていっぱいあるんだよね保守の種類ってだけど大きく分けると2つ。オンサイト保守っていうのは現地に行ってくるんですよ、まあ、家にあるとするとまずは来てくれて、どれが壊れたんですかみたいな、あじゃあこれ交換しますって言ってやってくれるの。イタリアで作セリプランってことで、先出しセンドバック、壊れましたって判断したら送ってくるんですよ。発送してくるんで配送業者から受け取るんです。受け取って交換して自分で、あ治りましたって、じゃ あの壊れたやつ送ってくださいって言うから先出しセンドバック、オノレディアレプラン、そうオノレディアレプラン。でもそれって機械だけの保守なんですよ、メーカーがやってるのは。それにプラス技術量が必要でしょ、設定入れないと動かないじゃないですか結局。それをまあこっちの会社でやってる巻き取ったりするんだよね。これはまあ同じ会社だからこれは、ね、メーカー以外はで、メーカーではハードウェア保守は取るけどこっちは技術保守として取りましょうみたいな。壊れた機械の設定を入れるためのプランっていうのがあって、そのための保守料を別に取ってお客さん一緒にしてガッチャにして出したりするかな最初に。そうそうそう、あ最初にというかまあそうだね、機械とは別に全部の今回の工事料と別に保守はこれで年間いくらですよって出し方する、うん、もしくは 月いくらとかいう感じかな。もし機器がその壊れた場合とかってその IT 営業さんが、うんまあ、お客さんとやり取りして、うん、壊れたよっていうのを SE に言って、うん、SE が機器持っていくっていう感じですか？ああね、これがまたね普通はそんなのあんまりない。実は壊れた時はまた全然別のがあって、保守用の
SE さんみたいな人がいるんだよ。 SE じゃないんだけど、やっぱ CS って呼ばれてる人たちがいて、その人たちが受けるんですよ。で、あの窓口も IT 業さんとこにはならないことが多い。保守専用窓口っていうのがあって、それを用意するんだよね。別に壊れたらここに言ってくださいねみたいなのがあるってことでしょ。そうそう、保守専用窓口があって、まあ、番号がありますと、テルでいいかな、お客さんはこっちに電話してねって言って、うん、電話したら別のCS さんがいるんで、 CS さんつなげて、 CS さんの空いてるとこ、空いてる時間帯をアサインして、交換じゃあいつ行きましょうかっていうのを調整する感じ、ここでっていうケースがあるのと、もし保守契約をしなかった場合、こことお客さんとしなかった場合はこっち行きます。一回こっち来て、ちょっと今度壊れたんだけど、ちょっと保守とか入ってないけどなんとかなりませんかって言ったら、じゃあ通常の修理対応で別に費用出しますねって言って見積もりを出してくれたりもするかな。その場合は SE さんに相談したりをするかもね。もしくは IT 営業さんが、まあ、ここに直接連絡取ることもある。こうやって、うん、今回ショットなんだけど、あの契約しないんだけど、ちょっとこれちょっと言ってくんないって言ってお願いする時もあるし、こっちに依頼する時もあるっていう、うん、どっちもあるかなって感じで、現実的にはこっちが多い気もするね。報酬側の舞台ってあんまりそのいきなりっていうのをやりたがらないんだよね言うんだけど断られて、仕方なくこっち行ってもらうかなこれが正解だ、これが正解、うん、このパターン多い。結構多分ね、今ね聞いてる IT 業さんはあるあるって言ってると思うけどねただなんか営業っぽくなくない？軽率の子にも結構聞かれるのが、まあ、いわゆるテレアポとか飛び込みがあるとちょっと不安、うん、あーってやれるのかな。そうです、 IT 業ってやってこう人事出すじゃないですか、うん、そうするとやっぱりこう営業かっていうところもありますし、一般的な営業のイメージからすると、うん、IT がつくことで余計難しいんじゃないかみたいな、あそっか、イメージから敬遠されがちではありますけど、まあ、営業じゃないですね。だよね、やってることそうだよね、うん、だってお客さんに対して向こうからアプローチしてくるんで、自分からアプローチすることないんですよ。で待っていればいいと、うん、そしたら相談が相談されるんで、ある程度内容が分かったらここにお願い、工事業者さんとかに見積もりをお願いして、金額の表もらうでしょ、見積もりを、見積もり書もらう、メーカーからも見積もり書もらう、納期も一応確認する、 SE さんからも費用どれくらいかかるか教えてもらう、どの機械買えばいいか教えてもらう、それを取りまとめる感じでもね、ゴリゴリのマルチタスクですね。マルチタスクかもね、確かにねで、そうだね、それを取りまとめなきゃいけないし、あと必要なのが Excel だよね。ほぼ Excel しか使わないよね。あと PowerPoint ちょっと使う。勉強するのはね、やっぱり SE さんと喋れた方がいいんですよ。軽くでいいから、ちょっとやっぱ専門知識をかじった方がよくて、 SE さん何言ってるか分かりませんみたいななんか変な宇宙語喋ってますってなったらちょっと営業務まんないのでSE さんが言ってることをちょっと理解はできるなっていうぐらいになんないといけないんですよね。あとカタログの中の書いてる内容を理解できることが大事なんで、車屋さんがね、車売っててさ、排気量2000ですって言って、え、2000ってなんだっけ、排気量ってなんだっけとか言ったら大変じゃんなってたら大変なんで、まあ、そういう知識ですよね。そういうのはやっぱしといた方がいいかな。だから CCNA とかゆくゆくは取った方がいいかなぐらい。 CCNA はネットワークの入門編って呼ばれてる資格なんで、それくらいのやつは取った方がいいかなっていう感じですね。あとはね、カタログ見るのが好きになればいいんですよ。あ、この製品ってこうなんだ、こういう違いがあるんだっていうのを楽しく見れるっていうことができれば、うん、仕事は楽しくなるはずですね。僕は楽しいですよ結構楽しく見てます。新卒向けで言うと、文系理系どっちが向いてるとかってあるんですか？ IT、まあ、SE だと結構理系の子が多かったりするじゃないですか。 IT 営業に関しては特に分離は関係なくって感じなんですか？関係ないですね、うん、多分。まあよく言うのはね、足し算引き算掛け算割り算できれば問答いいって言いますよ、うん、あとは話ですね。ちゃんと相手の言ってることを聞くことができる人であれば大丈夫。人とコミュニケーション取るの苦手で、なんかもう話してるとドキドキして真っ白になるんですみたいな人はちょっと向いてないかもしれないですけど、あとちょっとした勇気ですね。あの、分からないこと分からないって言う人、これどういう意味なんですかとか。あんまりでもあれですよ、勉強しなさすぎて本当前お前それ5回目だよみたいな、いつになったらお前のぐらいになってたらダメだけど、本当新しく聞いた言葉とかだったらもう素直に、これどういう意味でしたっけ
言える人がいいですね。信用されることが大事なんで、ここはお客さんとこのフロントに立ってるところもあるんで、変な営業トークとかいらないんですよ。そういう技術は必要なくて。今新卒での質問をしたんですけど、中途の方でも、まあ、IT 営業募集今現在してるじゃないですか、うん、中途の方で、まあ、その好き嫌いはもちろんあると思うんですけど、こういう経験をしてたら結構向いてるんじゃないかみたいなのってあるんですか？お客さんと関わるのが好きだし、うん、営業はしたいんだけど自分から行くようなやつは嫌だっていう人は向いてるだろうし、行かなくていいからね、受け身の営業でいいからスキルを高めたい人とか、営業としてこの仕事を5年とか10年してて俺に何が残るんだろうって心配してる人結構いると思うんだよね。どんなスキルついたんだろうって不安になりそうじゃないですか、営業とかって飛び込む勇気がつきましたとかそういうイメージあるよね。なんか慣れてくると僕どこにでも飛び込むんですよみたいなそういうスキルも大事ですけど、なかなかつかないと思うんですよ、そういうのって。若いからこそいけたんだけどなっていうのもあるでしょ。ちょっと年取って30代40代になると飛び込みづらいわみたいな感じもあるから、そういうのを考えたらさ、20代のうちからちょっとちゃんとした営業になりたいなと、知識があってお客さんに相談 したいなって思われるような営業になりたいってないですか？いうふうになりたいにはもう最適かなと思いますね。アンテナを張ってられる人、うん、そう、新しいものが好きな人とか、うん、そういう人が多分一番この中に当てはまる中では相手営業が向いてるんじゃないかなって気はしますね、うんうん、アンテナ大事ですね。結構これはあるあるだよね、営業さんって大体みんなそうだよ、そこはアンテナに関しては。ただちょっとと難しいところもあるかもねっていうぐらいです。覚えなきゃいけなかったりとか、ネットワークの基礎的なところはやっぱ勉強しなきゃいけないし、ただそれを乗り越えたら本当に楽しいよっていうのは伝えたいところなんですけど、だいぶ分かったでしょ。でも はい、やる仕事だいぶ、はい、というわけで今回こんな感じで終わりましょうか。じゃあ今回は IT 営業ってどんなのって話だから、まあ、うちの営業もそうだし、まあ、その派遣されてる営業も同じ仕事してるんで、これ全く知らない新入社員だったら分かりやすいんじゃないかなと思って。社会経験ないと分かんないもんね。面接をやってても口頭じゃ説明しきれない部分ってかなりあります。そういう意味ではなるさんめちゃくちゃ、はい、今回良かったじゃないですか。なんでも面接の最後にもっと知りたい方は動画見てくださいって、うん、ってでもね、SE さんがやってるその設計構築、どこまでが設計でどこまでが構築でどこまでが運用保守でっていうのも聞けたら、うん、まあ、私もそうですし、まあ、そもそもインフラエンジニアが何かっていうのも結構知らない方も多いかなって思うんで、うん、あると教えていただけると非常に、最終的に社長が何やってるか。私は YouTube をテニスと YouTube とお菓子を食べてますいつもお菓子食べてますねそういえば触んないのを目指してるんですよ僕は。一応触ったらダメっていうので、一応昔僕は結構触ったんで、俺が頑張れば頑張るほど社員がやらないっていう状況になっちゃってあるあるらしいんですよこれ。ベンチャーあるあるで、社長が結構ガンガン仕事で前線立つと部下が仕事しなくなるっていう、全部社長頼みになっちゃうみたいな感じで、社長が風が済むともうめちゃくちゃな状態になっちゃうみたいな。だから本当にイケてる素晴らしい社長っていうのはいつも暇らしいんですよ。で要はもう組織を作るのがやっぱ社長の仕事だからまだそこまでイケてないよねもうそう目指してはいるんで、毎日俺お菓子だけ食ってくわ。じゃあちょどこあんのお菓子どこあんのって木下さんが、はい、お菓子はどこってだって先日もあの社員用の冷蔵庫パン開けて、なんか食べるもんないかなって冷凍庫開けて何もないなって言って、その後のオフィスグリコ、うちの会社にあるグリコの冷蔵庫開けて飲み物しかないな、パンアイスとか開けてアイスかアイスとレッドブル持って社長室に帰っていきました多分僕がそうやってる時は大体なんか資料作んないといけなくてめちゃくちゃ追い詰められてて、もうレッドブルまず持つで、もしあーってなってカーって感じですペイペイって言ってる時に遭遇するんですよ。で大体お菓子2個持ってるんですよね、ポップコーンとカップにしてすいません、僕やお菓子食べ過ぎて申し訳ございませんでしたじゃあ以上で、じゃあこの動画面白いと思った方は
高評価とチャンネル登録をお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。